ジャンボ赤髪の友です。前回ナイトメアを作りまして、コウモリ馬とゾンビ馬を探しに行ったんだけども、なかなか見つからなくて、あの後もコウモリ馬を探しに行ったんだけども、出てくることは出てくるんだけど、倒してもね、心臓をなかなか落としてくれないので、諦めました。で、今回は簡単にね、この動物を区画整理しますって言ったんですけれども、もう一つやりたいことがあって、水生生物の脇を変更したので、多分水生生物が湧くようになってると思うんで、それを確認しに行きたいと思います。魚系がいると思うんだけど、いないの？動いてる。ネズミネズミがいる？いないなぁ。海行ってみるか、海のバイオームに。ちょっと海まで行きます。海まで、カット。海着いたけど何もいない。あれ、海着いたんだけど動くものが何にもない。あれ、おかしいな。今調べた通りにやったんだけど。あれちょっと待って。これイルカ？サメ？イルカだ！イルカ！コロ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 コって言ってる。イルカだ！イルカめっけ。あっちにも魚いるじゃん。マスかな？なんだろう。ヘビか。ヘビはいいや。いる、ちゃんといる。よかったー。あれは影か。魚が出てくるようになってます。魚はこの金魚鉢。持ってきた金魚鉢で捕まえられないか。これちょっと。これ捕まえられないのかな、魚。ダメか。というわけで、イルカ調べたら、生魚が必要だったみたいで、生魚持ってきました。生魚をあげれば、イルカと、友達になれるみたい。いた。イルカ、こっちおいで。近づけるのかな？で、これは多分青いイルカだから、一番、よくいるイルカらしい。青っぽいから。イルカに生魚をあげる。食ってる。まだハートが出るまであげんのかな？はい。イルカ。あげた。まだ友達にならないか。あれ？イルカ、ほい。あれ？これ青イルカだよね、きっと。あれ？全然友達にならんぞ。いて。なにお前か。倒した。うわ、毒にされた。白？これで飼いならしに成功したのかな？乗れた。イルカの名前。じゃあ、何にしよう。イルカ、じゃあ、ドーちゃんでいいや、ドーちゃん、ダン。おっそ。あれ？待って、ドーちゃんはどうやって連れて行くべき？あれ？ドーちゃんってどうやって連れて行くの？リードあるけど。ドーちゃんって引きずれるの？砂持っていける。これダメージ食らっちゃうかな、ドーちゃん。待て。どうやって牧場まで連れて行けばいいのこれ。よし、じゃあちょっとここ後にする。とりあえず、ドーちゃん仲間になったから、コウモリ馬仲間にしたらコウモリ馬で飛んで、空輸送しよう、そうしよう。
あとなんかホワイトタイガーいたな、ここら辺に。ホワイトタイガーお土産に持って帰ろうかな。ワシントン条約。あれだけど。ホワイトタイガーがね、確かね、ここら辺にいたんですよ。どこかな、ホワイトタイガー。あれ、いなかったっけ？あ、なんかぐるるるって。あ、いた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 ！ホワイトタイガー！ほら！目がグリーン！よし、じゃあこれ捕まえよう。お。捕まえたかな？あ、連れてきてる、連れてきてる。なんかね、バグで、リードが表示されなくなるんですけど、繋がってはいるみたい。来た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 。じゃあこれで、おっと、イノシシ。これでこのまま帰ります。よし。迫力あるな。やっぱり猫科の猛獣は迫力あるな。怖っ。あらららららら。怖いわ、これは。すごいな。迫力あるね。さあ、やっていこう。だいぶ動物増えたぞ。だいぶ動物増えた。あとはコウモリ馬で空飛べるようになればドルフィンの輸送が簡単になるな。さあさあさあやっていきましょう。まあ、簡単に、ここを入り口として、あっちまでぐわっと広がるからな。はい、馬を全部あっちに移動させました。まあ、こっちはゾウさんゾーンにしましょう。ゾウさんはここだから、まあ、もっと大きくするから、まずここの整地をやんなきゃな。できた、できた、できた。ゾウさんゾーン。簡単だけどゾウさんゾーン。まあ、最終的にはリード外すけど、いいんじゃない？入り口入ってきて、馬がやばいけど。よしよし、いい感じ、いい感じ。いいね、いいね、いいね。ここにちっちゃい子猫っていうかまあ猫に、ゾウさんに、でやって奥に猛獣ゾーンだよ。いいね、いいね、いいね、いいね。楽しくなってきた。ここはだからじゃあまっすぐこうやって、柵を区切っちゃおうかな。どうだろう、ゾウさんこんな感じで。どう？ゾウさん水飲み場もあるよ。ははいいね。なんか、もう一頭ぐらい欲しいかな。おー、動物園だね、これ。はは、これいいな。楽しい。動物園じゃん、本当に。これぐらい広いとゾウさんも安心でしょ。リードももう外したし。のびのび動いてる。水飲んでよ、どんどん。いいね。馬さんたちがね、ちょっと暑苦しいかな、これは。馬さんたちがちょっと暑苦しそうだけど、ちょっと我慢していただいて。いいね。いや、キリンいないかな。キリンとゾウさんが揃ったらね、あの CM のネタをやりたいんだけど、キリンっていないんだよな、このモッド、多分。残念だな。さてさてさて、猛獣の皆さんはちょっとお待ちください。ちょっと今ここを作った段階で感動してしまった。あ、ちょっとなんかこう草をこうハサミで切ってここら辺ちょきちょきちょきってやるのもあり。おー、大迫力だよこれ。近すぎちゃってどうしようっていう感じ。やばい、テンション上がってきた。上がってきちゃった。いやー、これ楽しい。いや、もっといっぱい作りたい。どうしようどうしようどうしよう。まず猫ちゃんはあっちに入れるでしょ。アライグマさんか。だからなんかちっちゃい動物を隣に置いて大きさを際立たせるみたいな感じがいいかもしんない。アライグマと猫ちゃんを、じゃあアライグマコーナーにするか、ここは。そうしよう。こんな感じかな。こうやって来るってことで。入り口からこう来て、可愛い動物、ゾウさん、で、こういう風にあっちに進んでいく感じ。ここにちょっと木を植えて小鳥コーナーを作るか。よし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 。ここ小鳥コーナー。ここが小鳥コーナー。ぐわっとこう天井まで行って。こっちはゾウさんをこっちの角度からも見れると。2頭だな。もう1頭いてもいいでしょう。こっち来てー。こっち入ってほしい。
よ。木のリクエストって何なの？中に入って。中に入って。いい感じ、いい感じ。よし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 。ほい、ほい。で、それを取る。これね。で、取る。よし。回収。笑顔、笑顔。よかった、よかった。よいしょ。オッケー。猫に、象、猫動物園でいないかもしんないけど、動物、象、小鳥、アライグマ。よし。猫はさ、これさ、触れ合いコーナーとしていいんじゃない？触れ合いコーナーで、ここで入り口らへん、放し飼いにして動物と触れ合いコーナーとか。ヤギか。触れ合いコーナー多いのヤギだよね。ヤギ触れ合いコーナーにしよう。もうここら辺自由にヤギは歩いてもらう感じにしようかな。それは楽しそうだな。ちょこちょこ猫科の文字挟んでいくのも面白いかもしれない。馬がめちゃくちゃいるからな。馬めちゃくちゃいるのがな。さあどうですか、動物園。若干最初の入り口付近で出来上がってきました。鹿に、アラグマいない。いた。あーちゃんいた。あーちゃんと、ゾウさんと、そこにみーちゃんがね、いますね。みーちゃん笑顔。そっか、餌か。みーちゃんの餌は入れ。そっか、しまった。馬をどうするかがまだ全然、わかんないけど。鹿いいね。いいね、全然動かないんだな。チラッとこっちは見てる気はするな。見てるね、こっちね。確実にこっち見てるね。あっちの鹿も。アライグマもなんかぼーっとしてる。可愛らしいね。よっしゃ。で、ここには小鳥を集めてこよう。鳥ちゃんが逃げ出したんだよな、どっかに。いやー、面白くなってきた。じゃあ、とりあえず次回までにコウモリ馬をどうにかしとかないとな。ドルフィンを仲間に、銅ちゃんを仲間にしたから、イルカを空輸送でここにザボーンって叩きつけるわ。確かもうコウモリ馬を仲間にすれば空飛べるらしいんで、リードに引っ掛けてそのまま空飛んで輸送しちゃう。そうすれば海の生物も簡単にこっちに持ってこれるはず。迷わなければ。よし、そんな感じで、簡単な区画をちょっとね、今回、まず手始めに分けました。コメントにアドバイスいただいた通り狭いんじゃないって言われてたんで、ちょっと広めにね、撮ってみました。どうでしょうか。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いします。スマートフォンから見ている方は動画のタイトルをタップ。下にスクロールして登録ボタンか登録 URL からよろしくお願いします。この動画の続きを見たい方は再生リストの URL をタップしてご覧ください。パソコンからご視聴の方は画面下のボタンをクリックして登録、再生リストよろしくお願いします。赤髪の友の実写動画チャンネルでは料理やお菓子作り、釣りやキャンプ動画などいろいろなことに挑戦しているのでこちらもぜひご覧ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。これちょっとこれ捕まえらんないのかな、魚。ダメか。ほい、というわけで、イルカ調べたら生魚が必要だったみたいで生魚持ってきました。生魚をあげればイルカと、友達になれるみたい。いた。イルカこっちおいで。近づけるのかな。で、これは多分青いイルカだから一番よくいるイルカらしい。青っぽいから。イルカに生魚をあげる。食ってる。まだハートが出るまであげんのかな。はい。イルカ。あげた。まだ友達にならないか。あれイルカ、ほい。あれこれ青イルカだよね、きっと。あれ全然友達にならんぞ。
いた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 。え、なにああ。お前か。倒した。うわ、毒にされた。白これ。これで飼いならしに成功したのかな。乗れた。イルカの名前。じゃあ、何にしよう。イルカ、じゃあ、ドーちゃんでいいや、ドーちゃん。ダン。おっそ。あれ待って、ドーちゃんはどうやって連れて行くべき？あれドーちゃんってどうやって連れて行くの？リードあるけど。ドーちゃんって引きずれるの？際立たせるみたいな感じがいいかもしんない。アライグマと猫ちゃんを、じゃあアライグマコーナーにするか、ここは。そうしよう。こんな感じかな。こうやって来るってことで。入り口からこう来て、可愛い動物、ゾウさん、で、こういう風にあっちに進んでいく感じ。ここにちょっと木を植えて小鳥コーナーを作るか。よし。ここ小鳥コーナー。ここが小鳥コーナー。ぐわっとこう天井まで行って。こっちはゾウさんをこっちの角度からも見れると。2頭だな。もう1頭いてもいいでしょう。こっち来てー。こっち入ってほしい。よ。木のリクエストって何なの？中に入って。いい感じ。よし。ほい。で、それを取る。これね。で、取る。よし。回収。笑顔。よかった。よいしょ。オッケー。猫に、ゾウ、猫動物園でいないかもしんないけど、猫、動物、ゾウ、小鳥、アライグマ。よし。猫はさ、これさ、触れ合いコーナーとしていいんじゃない？触れ合いコーナーで、ここで入り口らへん、放し飼いにして動物と触れ合いコーナーとか。ヤギか。触れ合いコーナー多いのヤギだよね。ヤギ触れ合いコーナーにしよう。もうここら辺自由にヤギは歩いてもらう感じにしようかな。それは楽しそうだな。ちょこちょこ猫科の文字挟んでいくのも面白いかもしれない。馬がめちゃくちゃいるからな。馬めちゃくちゃいるのがな。さあどうですか、動物園若干最初の入り口付近出来上がってきました。鹿に、アラグマいない、いた、あーちゃんいた。できた。ゾウさんゾーン。簡単だけどゾウさんゾーン。まあ、最終的にはリード外すけど。いいんじゃない？入り口入ってきて、馬がやばいけど。よし、いい感じ。いいね。ここにちっちゃい子猫っていうかまあ猫に、ゾウさんに、ってやって奥に猛獣ゾーンだよ。いいね。楽しくなってきた。ここはだからじゃあまっすぐこうやって柵を区切っちゃおうかな。どうだろう、ゾウさんこんな感じで。どう？ゾウさん水飲み場もあるよ。いいね。なんかもう一頭ぐらい欲しいかな。おお、動物園だねこれ。これいいな。楽しい。動物園じゃん本当に。これぐらい広いとゾウさんも安心でしょ。リードももう外したし。伸び動いてる。水飲んでよ、どんどん。いいね。馬さんたちがね、ちょっと暑苦しいかな、これは。馬さんたちがちょっと暑苦しそうだけど、ちょっと我慢していただいて。いいね。いや、キリンいないかな。キリンとゾウさんが揃ったらね、あの CM のネタをやりたいんだけど、キリンっていないんだよな、このモッド、多分。残念だな。
さてさてさて、猛獣の皆さんはちょっとお待ちください。ちょっと今、ここを作った段階で感動してしまった。あ、ちょっとなんかこう、草をこう、ハサミで切って、ここら辺ちょきちょきちょきってやるのもあり、おー、大迫力だよ、これ。近すぎちゃってどうしようっていう感じ。やばい、テンション上がってきた。上がってきちゃった。いやー、これ楽しい。いや、もっといっぱい作りたい。どうしようどうしようどうしよう。まず猫ちゃんはあっちに入れるでしょ。あ、アライグマさんか。だからなんかちっちゃい動物を隣に置いて、大きさを砂持っていける。これダメージ食らっちゃうかな、どうちゃん。え、待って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 。どうやって牧場まで連れて行けばいいのこれ。よし、じゃあちょっとここを後にする。とりあえず、どうちゃん仲間になったから、コウモリウマ仲間にしたらコウモリウマで飛んで、空輸送しよう、空輸送。そうしよう、そうしよう、そうしよう。あとなんかホワイトタイガーいたな、ここら辺に。ホワイトタイガーお土産に持って帰ろうかな。ワシントン条約。あれだけど。ホワイトタイガーがね、確かね、ここら辺にいたんですよ。どこかな、ホワイトタイガー。あれ、いなかったっけ。あ、なんかぐるるるって。あ、いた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 。ホワイトタイガー。ほら、目がグリーン。よし、じゃあこれ捕まえよう。お。捕まえたかなあ、連れてきてる、連れてきてる。なんかね、バグで、リードが表示されなくなるんですけど、繋がってはいるみたい。来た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 。じゃあこれで、おーっと、イノシシ。これでこのまま帰ります。よし。迫力あるな。やっぱり猫科の猛獣は迫力あるな。怖っ。あらららららら。怖いわ、これは。すごいな。迫力あるね。さあ、やっていこう。だいぶ動物増えたぞ。だいぶ動物増えた。あとはコウモリウマで空飛べるようになればドルフィンの輸送が簡単になるな。さあさあさあやっていきましょう。まあ、簡単に、ここを入り口として、あっちまでぐわっと広がるからな。はい、馬を全部あっちに移動させました。まあ、こっちはゾウさんゾーンにしましょう。ゾウさんはここだから、まあ、もっと大きくするから、まずここの整地をやんなきゃな。ジャンボ、赤髪の友です。前回ナイトメアを作りまして、コウモリウマとゾンビウマを探しに行ったんだけども、なかなか見つからなくて、あの後もコウモリウマを探しに行ったんだけども、出てくることは出てくるんだけど、倒してもね、心臓をなかなか落としてくれないので、諦めました。で、今回は、簡単にね、この動物を区画整理しますって言ったんですけれども、もう一つやりたいことがあって、水生生物の湧きを変更したので、多分水生生物が湧くようになってると思うんで、それを確認しに行きたいと思います。魚系がいると思うんだけど、あ、いないの？あ、なんか動いてる。ネズミネズミがいる？いないなぁ。海行ってみるか、海のバイオームに。ちょっと海まで行きます。海まで、カット。海着いたけど何もいない。あれ海着いたんだけど動くものが何にもない。あれおかしいな。今調べた通りにやったんだけど。あれちょっと待って。これイルカ？サメ？あ、イルカだ！イルカ！お、コロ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 コって言ってる。イルカだ！イルカめっけ。あっちにも魚いるじゃん。マスかな？なんだろう。ヘビか。ヘビはいいや。いる、ちゃんといる。よかったー。あれは影か。魚が出てくるようになってます。魚はこの金魚鉢。
持ってきた金魚鉢で捕まえられないか。